前日、この日のメイン滞在目的地函館に到着しました。何度も言っておりますけど、ここの都市ほど日本全国の中の町で、滞在しててホテルレベルが高いところはね、北海道の町ではありえないです。なのでね、しばらくホテル転々とはしますけど、函館ホテル暮らしを楽しみます。素泊まりの宿でしたんで、朝ごはんをいただきました。てか夜中に食べたマックスバリューで買ったものです。私がパスタメイン、相方がそばメインでシェアしました。11時にチェックアウト。外はあいにくの小雨模様ですね。まあ、てか6月の北海道はあんまり日の光を見ません。今回の函館滞在もそうなるでしょう。ホテルの駐車場は駐車代高いんで、私はいつもここのタイムズを利用しておりますね。函館国際ホテル、センチュリーマニーラからもほど近くの場所です。大概ね、混んでることもなくってね、止めやすい駐車場になってます。24時間500円ですね。函館朝市方面へ向かって歩いております。もしかし平日雨降ってるからか、観光客の姿はまばらですね。ただ12時前って時間ですけどね、朝市ですから時間的にはもう遅くなってる方になっちゃうかな。あら、ちなみに私はここの周辺で海産物などお土産など一度も買ったことはないです。やはりお値段が観光客向けなんですよね。なのでそういうの買うときはいつもご当地スーパーに寄ってます。ラッキーピエロは後ほど寄ります。そして函館の海産物の一番メインはイカですね。取れたてのコリコリイカがいただける町です。ただね、その日の漁次第ですけど、この日は取れたっていうのは、ここのね、看板をいつも目安にしております。駅に市場のイカ釣り体験ですね。直でね、看板にその日のお値段が表示されているんですけど、この日は1杯800円でした。天気が荒れているなどでね、不漁やった時はね、エビ釣りになっちゃったりしてます。6月初めなんでね、まだイカも小さいですね。なのでここのお値段となっております。さて、入り口反対側に出てきました。私のランチ目的はどこでカツイカを食うかです。さっきの看板でね、この日はイカが水揚げされているのは分かりました。あとはいかに安く食うかです。いるかな、入るぞ。というわけでね、ここ函館朝市のどんぶり横丁市場で、カツイカの表示がある店をね、探してみましょう。
函館でお手軽に北海道の海鮮食べるなら、ここの朝市食堂が一番ですね。お値段的にはちょっと観光客向けで少しお高いんですけど、確実にね、どの店でもね美味しい北海道の海鮮がいただけます。まあ、私はカツイカしか狙ってませんので、その文字のみで探しております。ウニやカニ、イクラなんてね眼中にありません。そんな北海道の海鮮はね、もうなんぼでも地元旭川でスーパーで安く売ってますからね。しかしカツイカだけはね、函館でないと食えませんから。で、まず見つけました、カツイカ刺し1300円ってお値段の店ですね。他の店もね、どんなお値段でカツイカあるんかチェックします。ここのお店はカツイカ刺し定食で1320円、ライス味噌汁漬物付きになってます。安いですね。大盛り無料、さっき見た旅路で決まりかな。けどね、この店の朝イカって看板に目が行ったんです。なんかいかにも親切そうやって思いませんか。この日はヤリイカらしいです。前川って名前のお店ですね。ここにしましょう。このイカ刺しレギュラーサイズ1780円。相方はね、この日のおすすめの限定品、本マグロの丼とイカ刺しの定食食べたいって言ってましたしね。選べるけど焼き物が気になる。石ちゃんはこの6680円の丼を食べたみたいです。店内入って再度メニューをチェック。私はもうね、イカ刺し定食1780円で決めております。はい、その他メニュー。店内はこんな大衆食堂雰囲気です。グレーの拓郎もね、この店で食べたみたいですね。こちらのテーブル席でいただきます。私のね、朝どれイカ刺し定食1780円、ご飯味噌汁漬物のほかね、なかなかいろいろとついておりますね。やっぱね、イカは透明の身がね、新鮮さを物語っています。あと茹でたんかな、ちょっと茹でてるようなゲソと、卵までついてました。そして小鉢3品ですね。イカの卵なんてね、初めて食べました。
この珍味は日本酒欲しくなります。そしてコリコリした食感の新鮮イカは、まあ、想像通りの味ですね。相方の本マグロとイカ刺しハーフ定食1480円。イカはねちゃんと刺し、ゲソ、卵もハーフサイズですが、ちゃんとついてます。それでこのお値段安くないかな。これこの本マグロの漬けとネギトロって構成の丼ですね。少しずつね分けてもらいましたけど、まあ本マグロのうまさ、ここの店すごいですね。相方のチョイス、これは大正解やったと思います。味噌汁はね岩のりが入ったもんでした。この海風味もいいですね。私の3品、イカの煮付け、松前漬け、マグロフレークみたいなのもアクセントにいいです。いやー久しぶりのカツイカの味に感動です。日本ではね予備校のイカが博多でいただけたりもしますけど、函館はやっぱお値段が全然違って安いですし、こうしてお手軽に食える食堂もあります。普段ねイカの刺身なんてねもうネチャネチャしてて好んで食べない私なんですけど、もう函館ではイカオンリーで、食べ進めていくらいです。で雨も降ってますし、涼しいんで、あとはホテルチェックインまで車の中で過ごしました。15時ホテルにチェックインです。この日のホテルは私大好きホテルチェーンスーパーホテル函館ですね。ジャランで予約して2名1室7100円ってのが通常値段。そこからシルバー会員1500円クーポン使ってね、5600円って宿泊お値段でした。部屋はお任せでしたからこちらの部屋になりましたね。ツイン部屋になるんかな。ベッドはくっついてますが分かれてます。部屋の広さはまあいつもと一緒ですけど、でソフトドリンクはねもう15時から24時まで飲み放題に変わってました。これは私には嬉しいですね。あとスーパーホテルはね大浴場が温泉なのも好きな理由です。ここは知り内からのローリー湯になってますね。またね今回の宿泊レビュー動画は、後日作成しますけど、前回泊まったレビュー動画もこの動画説明欄にリンクしておきますね。そしてスーパーホテルの魅力はね、なんといってもウェルカムドリンクが飲み放題タイムでアルコールが飲めるとこです。なのでラッキーピエロでテイクアウトしてました。ラッキーガラナも美味しいですよね。これは函館駅前店です。平日の昼間だからかねだいぶ空いてましたね。しかしこの日はね限定メニューになってました。繁忙期はいつもラッキーピエロは通常メニューと違うんでねご注意ください。ここのお店もねアルコールが飲める ラッキーピエロです。注文カウンターにこんなのも置いてました。でこの日は月曜でしたんでね
55歳以上ですと 10% 割引になります。こんなカードを作ります。でバーガー4つと、あと相方が飲むね、ブルーベリーシェイクとで、この割引となりました。しかし本当ラッキーピエロのバーガーはボリュームありますよね。持つとその重さがずっしり伝わってきます。で私がいただくのはラッキーチーズバーガーとエビチリバーガーです。エビチリは初体験となりますね。相方がラッキーエッグバーガーと普通のハンバーガーです。私はね、ブドウソーダとリアルゴールドのウォッカ割りで開始。大概スーパーホテルでは炭酸ジュースをウォッカで割って飲んでますね。ラッキーチーズバーガー520円。しかしちょっとやっぱりお値段上がりましたね。けどラッキーピエロで一番好きなバーガーがこれです。ミートソースっぽいソースにね、すべての味のコンビネーションが抜群。私のナンバーワンご当地バーガーです。モスよりも絶対にこっちの方が好きですね。こういうジャンキーな食べ物には炭酸ジュースのウォッカ割りが合います。今度はねコーラにメロンソーダで。であのここね、あの函館は日本酒純米吟醸もね置いてたの忘れてました。この日本酒もねええんですけどね、バーガーには合わない。なんかねスーパーで刺身買っときゃよかったって後悔しました。またねすぐコーラ割りに戻しました。こちらは梅酒のソーダ割り。でエビチリバーガー520円をいただきます。このバーガーはね、エビチリが本当中に詰まってるだけでした。以前にねエビマヨも食べたことあるけど、そっちの方がバーガーには合ってると思います。またさらにねウォッカコーラ割り、酔っ払いが完成しております。さすがにこれだけ飲むとねもうめっちゃ眠気きてね、部屋に戻って爆睡してました。そして夜中2時にね、夜中風呂が気持ちいいんですよね。じゃあね、またあの無料朝食まで二度寝いたしましょう。おやすみなさい。